キョトビのタックルをこのゴームに当てて、ゴームとキョトビが落ちてほしい。ここに俺は落ちない。これは世紀、もう世紀の第スーパーな戦いだ。演出突入タックルをゴームに当ててほしい。この距離なら間違わないと思うので、演出突入タックルを、いけ、うわっ、やーん、なんか盾が動いてた。カエサル、あ、っていうかさ、ハイサムが下にいたらとかもできるんだな、この検証。ここしか検証してねえじゃねえか、俺。いや、そうだ、キョトビごと誘導しよう。あ、やべえ、行っちまった。やっぱ上高いからから行けないのかな。どういうことだよ、こんな殺し方したの俺だけだろ。生きてる？生きてない。いい、まあいい、まあいい、来い、よしよしよし、いい、動きを邪魔するんだ、来た。で、キョトビに蹴り、普通攻撃やってくれ。俺この辺で見てるからな。おおお、あれ、ムービーは入らないのね。めっちゃ八つ当たりしてるじゃん、俺じゃないじゃんって。入っちゃったよ、入っちゃったよ。あ、あ、ハイサム、え、え、俺浮いたのに、そんな、俺浮いたやん、さっき。ダメだ、この場所からも抜け出せない、抜け出せるんじゃないかと思ってやってたんですけど、あれ、しかしなんか一人仲間がいますね。あ、ちゃんと行くかもしれん。お、いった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 、あ、いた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 、行ったけど近寄らない、近寄らない。今回僕は近寄りません。近寄らなければムービー入らないっぽいですね、やっぱり。近づくとムービー入っちゃうみたいだったので、ここから仕留めにかかる。まあ、別に勝手に死んでくれそうだけどね。よし、死んだじゃん、死んで、死んだ後に近づいたらムービー入るのかってことをやりたいのね。行くぜ、ムービー入んじゃねえか、下手したら。あの時入るのであればねえ、行け、おっ、
サム。ハイサム、ただかっこ悪い自爆マンじゃん、これ自爆マン。え、罪出れない、嘘、なんで。ハイサム、お前超かっこ悪かったよ。え、別に生きてる感じしないんだけど。うわ、罪かだよ、なんで積むんだよ、鮮やかすぎただろ今の。なるほど、なんかいろいろもうすっきりしました。最悪の巨飛び編すげえすっきりした、楽しかった俺。最後こういう感じで残虐な巨飛び、なんかいい感じの締めじゃないでしょうか。なんかいるのにいないみたいな、いないのにいるのか、なんかすげえ綺麗な締めじゃないですかね。なんか死を超越した存在だったと個人的には思います巨飛びは。7時10分、7時、ダメだダメだ、またこれだよ、このセーブデータ使えないわ。お、いっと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 、あ、行きました。なんかミュージック変ですけど。あ、普通に進むじゃん。お前の父は死んだぞ、ゴーム。借りは返してもらった。門を開ければ命だけは助けてやる。カラスたちよ、情けは無用だ。あ、普通に進んだ、よかったね。放て、商人がついてる。なんだよなんだよこれ、おしくらまんじゅう大会じゃないかこれじゃあ。飛びよ、生き返ったりしないかな、生き返ったりしないわ。